こんにちは、隙間のリリーです。メラ読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は第7回目で取り上げたこれから感のある絵が文中に来たらどういう意味合いになるかっていうところを見てみたいと思います。まず第7回目でお話ししたことの復習から入りたいと思うんですけども、エヘレアウ、ヘレは行くです。アウは私ですね。なのでヘレアウだと私は行くなんですが、絵にこれから感があるのでエヘレアウになると私はこれから行きますという、私は行くという意思を表すことになります。そしてエヘレオエ、主語があなたになると、あなたはこれから行きますよねという意味合いになるので、エヘレオエというとあなたに対する命令になります。そしてカウは、これは私たち2人なんですが、話しかけてる相手を含めた私たちになるんですね。なのでエヘレカウはというと、私たち2人これから行きますよねって意味合いになるので、誰かに対する誘いになります。そんな風に文頭でこれから感を感じさせてくれる絵なんですが、これが文中に来るとどうなるか、次見てみたいと思います。負け負け合う絵合い。負け負けっていうのは欲しいとかしたいっていう意味合いがあるんですね。したいっていうことはこれからですよね。なのでこの負け負けっていう動詞はこの絵のこれから感と相性がいいですね。で負け負け合うというと、私は欲しい、私はしたいと。で何がしたいのか、愛、これ愛は食べるですね。なので負け負け合う愛っていうと、私は食べたいと、私はこれから食べたいんですと、お腹が空いてるんですって意味合いですね。次、花合う愛、花はするとか働くと、花合うは私は働きますと。愛、この場合は食べるために働きます。目的を表しているのがこの A ですね。目的というのはこれからのことですよね。というわけでこれから感があるこの A が使われている。この花合う愛に文頭に絵がついたら、花合う愛、私はこれから食べるために働きますという、これからですね、未来、今だけじゃなくてこれからのことが表されている、そういう文章になります。そしてアナ、アナというのは持続を表す言葉です。なのでエハナアナアウエアイとなると、私は今も働いてるし持続なのでこれからもずっと未来に向かっていく意味合いになるので、エハナアナアウ、私はずっと働き続けます、愛、食べるためにと、そんな意味合いになるんですね。絵というのはメレの中でもたくさん出てくる言葉だと思うんですよね。文頭に来る絵と、そして文中に来る絵と、メレの中ではですね、こんな単純明快な文章が出てくることはあんまりないんですけども、こういう文章で絵の使い方を整理しておくと、メレを読むときに活かせると思うんですね。ぜひこのあたり覚えておいていただけたらいいんじゃないかなと思います。メレを読むためのハワイ語ミニ講座終わります。